はい、こんにちは。まやちゃんねる前原です。はい、今日はこちらですね。うん。手裏剣戦隊ニンニンジャーおともにんシリーズ EX 大の丸です。はい、こちらですね、2015年8月8日本日から、劇場公開されました。こちらの手裏剣戦隊ニンニンジャー恐竜殿様、あっぱれ忍法帳、この映画に出てくるおともにんだね。うん。映画見てきましたね。うん。面白かったね。うん。30分っていう短かったけども、面白かった、うん、あとこっちのドライブもすごい面白かった、うんうん、サプライズフューチャー、ね、サプライズフューチャー、うんうん、で今回はこの大の丸を購入しましたので、これをですね早速開けて遊んでいきたいと思いますね。はい、はい、では開けていきましょう。うん、ほい、落とさないように。はい、おなじみのニンニン道場ですね、うん、はい、このような感じになってますね。どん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 取っていきましょう。これはブレードとかで、ブレードとか書いちゃう。あ、じゃあとりあえず、取り出してですね組み立てていきましょうか。はい、はいはい、ということで完成しました。こちらがおともにん大の丸の恐竜モードの方だね、うん、こんな風になっております、うん、オレンジ色の恐竜だね、うん、ティラノサウルスに似てるよね。そうだね、ティラノサウルスっぽいやつですね、うん、で口がちょっと動きますこんな感じ、うん、ブーブー。足はちょっとだけ動くんだけど前足は動きませんね、これ、うん、後ろのですね足を前にちょっと倒したりするとこんな感じになります。うん、ちょっと変だね、なんかカンガルーっぽくなっちゃうかな、うん、ちょっとなかなかいいね、うんうん、じゃあこれを分解して人型モードにしましょうか。はい、はい、人型モードにするにはまず尻尾外すでしょ、うん、手裏剣も取りますね。大の丸の顔も外すでしょ。前足の部分も両方取ります。こんな感じね、うん、これが人型のベースなんだけど、ここから顔が出るね。こんな感じね、うん、前の胸のところに大の丸の顔をつけます、うん、はい、前足だったところを肩につけますね。反対側も同じ。そして後ろ側に尻尾をつけます。大の丸、はい、これですね、これで完成です。これが大の丸の人型モードです、うん、あんまりねこの人型モードで各お供人って活躍しないよね、うん、ただちょっとだけ出てくるってだけだよね、うん、そしてこれが大の丸のお供人手裏剣だね。じゃあこっち音声聞いてみましょうか。はい、では絶縁シート取ってください。はい、そして鳴らしてみてください。はい、おともにん手裏剣。そうだね、次ダイノジャー。ダイノジャーって言うんだ。うん、次ダイノマル。はい、よし、じゃあ今度はこのダイノマルを手裏剣陣に合体させてみましょうか。うん、はい、そしたらこのダイノマルをですねまずまた分解するね、うん、この尻尾は武器になります。この肩パーツも武器になりますね。一つはね、い、で、この大の丸の体の部分と、元々の恐竜の顔の部分、これこの部分が手裏剣陣に登場いたしますね。グリグリ大の丸ここに登場して、このね、恐竜の尻尾だったもの、うん、これが武器になりますね、うん、こうなって、忍び丸の方にガチャコン。大の丸の肩だった部分も武器になるね、うん、ガチャン、はい、最後に大の丸の手裏剣をセットしてください。これどんな音になるか、はい、せーの。手裏剣陣大の。おお、こんな音楽だったんだ。すごい、映画出てた時全然気づかなかったけど、うん、こんな音楽鳴ってたんだね。うん、はい、大の丸になるとすごく顔がかっこよくなるね、うん、この目の部分が牙みたいになってるんだよねこれね、うん、いいじゃん、いいね、大の丸いいね、うん、横から見るとこんな感じ、うん、顔が結構出てるね恐竜のね、うん、はい、こんな感じです。なんかこれ電話の映画に出てきたやつ、ガオー、うん、あ、ガオーみたいね、確かにね、うん、ガオーフォームの顔にそっくり。ほんとだ、よく気づいたじゃん、うん、ほんとだね、確かにそうだね。はい、じゃあこの大の丸とうちにある巨大妖怪で戦おうか。うん、巨大妖怪、うちにあるものといえばこちら、うん、ジバニャン。にゃおにゃおだねそうそう、じゃあ行くぞ、戦うよ、うん、百裂肉球だ、にゃー、うお、やったにゃー、やったにゃー、うわー、にゃー、にゃー、ジバニャン、にゃおにゃお、ほほー、やったにゃー、勝ったにゃー。はい、ということで今回は手裏剣戦隊ニンニンジャーおともにんシリーズ EX 大の丸でした。